回はダイソーのプチ電車シリーズを紹介してみます。はっちゃんとダイソーに買い物に行って見つけたよ。山手線 E5 系はやぶさ、 E6 系小町、 N700 系ドクターイエロー、蒸気機関車、たくさんの車両を見つけたはっちゃん。今回は小町を買っていくことにしたはっちゃん。えけてプラレールとは違って電池は真ん中の車両、駆動車両に入れるんだね。道具を使わずに電池交換ができるのは簡単だね。早速走らせてみよう。プチ電車シリーズ専用の線路も一緒に売っていましたが、今回はプラレールの線路で走らせることができるのか検証したいと思います。輪っかを作ってみました。プラレールの小町と比べると車輪の幅が少し狭いね。ちょっと違うね。違うけどいけるんじゃないかと思うんだけど。よいしょ。ほら。ちょっとね、真ん中の駆動車両の車輪が引っかかってガタガタしてしまうね。ガタガタする。ね。真ん中がタイヤがあるからまっすぐの走れるかな、はっちゃん。うん、ね、まっすぐのコースで走れるかもよ。つないでみようかな。直線で走らせたらどうなるかな。少しガタガタするけど走ることができるみたい。
検証した結果、プチ電車シリーズはプラレール線路でも遊ぶことができることが分かったよ。新しい車両が増えていくのが楽しみだね、はっちゃん。見てくれてありがとう。